でかいんじゃないの。もげた。潜ってる。いっぱいいるとこだね。切られちゃった。最悪だな。さあ、今ほどもでかいのかかってリールファイトに持ち込もうと思ったらハンドルがもげてしまいまして、もたもたしてるうちに根に入られてしまって切られてしまいました。でちょっとリールがハンドルがなくなったのでもう一つの曜日のリールに使い替えて、フロントヘビーテーパーのバリバス結ぼうと思ったら在庫持ってきてなくて、仕方ないのでここからは LDL です。 LDL のロングリーダー久々に使うんで使いこなせるかどうかですけど、まあ大丈夫でしょう。やっぱりそろそろリール買わないとダメかな。100均のハンドルじゃちょっと持たないかな。しかしでかいの中に入っちゃったんでポイントも荒らしちゃいましたしね。そんなには変わんないな。いました。目に入られるかな。あんまり遊ぶこともできない。いいかなかな。あ、ブラウン。はい、ブラウン。はい。今日はコンディション良さそう。はい、はい、ではリリースできました。はい、 OK。 はい、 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 OK。
そうなんだけどな。ちょっといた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 ブラウンだ。どこ行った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 。強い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 。はい、今出たブラウンです。はい、32センチ。はい、尺ブラウン。割り切るな。だいぶ出ますね。はい、ではありがとう。尺ブラウン、さよなら。
35センチのブラウンここから出ました。雨模様なんですけど、それがいいんですかね。はい、じゃあブランちゃん、はい、遊んでくれてありがとうさん。くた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 リールファイトはハンドルが壊れてしまう可能性があるので持ち込めないので、なんとか。あれでかくねえな。でかいと思ったんだが、よし。でも尺あるな。はい、今出たブラウンです。はい、これも32センチでしたね。これです。でかいの潜んでますね。はい、尺ブラウン。はい、ありがとう。めっちゃ綺麗な色です。スレだ。追いかけました。まだ追いかけました。
方に